です。よろしくお願いします。ケイトさんの担当、神田響です。お願いします。はい、アイリスパブル担当、木月ケイトです。よろしくお願いします。はい、パニリングリーン担当、沼るみるです。よろしくお願いします。はい、カプリッチョオレンジ担当、ミカルナです。はい、ベイビースカイブルー担当、熊田かなえです。私たちイザナギはですね、はみ出し者たちが音楽を通じて共感していくという、コンセプトでグループ活動をしておりますイザナギです。今日初めて見た人もいると思うんですけどね、私たちのことを少しでも知って帰ってくれたらいいなと思っております。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。めちゃくちゃ豪華なステージさんとともにね、同じステージにこうして立てること、そして初めましての人もいると思うんですけど、こうやってここで会えたこと、すごく奇跡のように思います。ぜひ先ほど言ったように初めましての人、2曲目は人の金で焼肉食べたいっていうね曲名をやるんですけど、一緒に焼肉食べたいとか一緒に踊る振りがあって、ぜひその振りとか声とか自由に好きに遊んでほしいなって思います。それでは最後までよろしくお願いします。2曲目に行きましょう。聴いてください。人の金で焼肉食べたい。はい、
ありがとうございます。最後に私たちイザナギから告知をさせてください。イザナギは来週の5月11日の土曜日にサードワンマンライブアマテラスを開催します。このワンマンライブなんですが、私たち1月にアルバム「国海」をリリースしたんですけれども、そちらの売上枚数によってどんどん演出が豪華になっていくというワンマンライブを行います。今日の物販でもですね、そのファーストアルバム「国海」を購入することができるので、イザナギの楽曲ちょっとでもいいなとか刺さったなとかまた聴きたいなって思ってくれた人は物販にてお待ちしております。物販会場 A になりますので、イザナギとお話ししに来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは以上、私たち圧倒的共感型ゲドアイドルイザナギでした。ありがとうございました。